どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、たくさんあるペイサービスの中で、この12月中旬からね、今一番おすすめのねこのペイサービスっていうのを今回ね、紹介していきたいなと思います。で、結論を先に言うとですね、メルカリの、やっているメルペイ QR コード決済ありますよね。そちらのスマート払いっていうのが、基本的に一番おすすめとなっております。今ねこのキャッシュレス消費者還元で、まあ、対象のお店 2% のお店 5% のお店っていう感じで、まあ、今分かれてますよね。非常にめんどくさいですよね。ですので、まあこれのねお店によって還元額っていうのはまあ変わってきてしまうんですけども、基本的にはこのメルペイのスマート払いっていうのが一番ね、あの還元額がいいね支払い方法で、このメルカリのメルペイのスマート払いっていう支払い方法なんで、スマート払いのね説明は後々させていただこうかなと思うんですけども、まあ、結論としてね、まあ、メルペイが、首位となっておりますんで、もしね迷ったら、メルカリのメルペイのスマート払いをね利用していただけたらなと思います。で、昨日ね、三井住友カードのクレジットカード 20% キャッシュバックキャンペーンね、紹介させていただきましたけども、こちらとね併用できるかできないかっていうね、まあ気になる方いると思うんですよね。なぜならあれはクレジットカードですので、今のやっているねペイサービスっていうものにまあ上乗せということで、まあ紐付けることができれば還元率にプラスしてね 20% 還元になるっていうことですよね。まあこちらもねもちろんできます。で、メルペイの場合はですね、クレジットカード紐付けできませんので、クレジットカードはね紐付けられるのが楽天ペイ、D 払い、折り紙ペイこの3つがクレジットカード紐付けできますんで、もしね三井住友銀行のキャッシュバックキャンペーンに上乗せしたいってなると、まあ、この3つ選択していただくんですけども、まあ、一番、還元率が高いのは、まあ、折り紙ペイっていうことなんで、まあね、あの使えるところがね少ないっていう、まあ、制約とかねそういうのがありますんで、まあ、そこら辺をねあのご自身で選んでいただけたらなと思うんですけども、やっぱりね 20% でキャッシュバックキャンペーンはすごいんで、まあ、それに当てていくんだったらこの3つから選んでいただく方がいいかなっていう感じですかね。で、折り紙ペイの場合はですね、クレジットカードを紐付けるとですね、消費者還元 2% のお店だと 3%、5% のお店だと 6% っていう感じで、還元されるんですけども、そこにさらに、三井住友カードね 20% キャッシュバックキャンペーンが乗りますんで、そうするとまあ 26%、23% がね結構すごい還元額になるんですけども、まあこれもね、三井住友カードをね持っている人限定には、あの新規でね発行した方限定にはなっておりますんで、もしねあのこちらが気になるっていう方はね昨日の動画見ていただいて、折り紙ペイのクレジットカード紐付けをそちらにしていただくっていう感じになりますね。折り紙ペイって何ですかって思う方もね、まあ中にはいらっしゃるかと思うんですけども、私ね、ペイサービス、まあもう結構今はもうペイサービスって言えばみんな誰でも一つぐらい出てくるぐらい有名になったと思うんですけども、折り紙ペイ自体はですね、結構、ペイサービス始まる、私一番最初に聞いたのも折り紙ペイなんですよね。当初ね、あの、折り紙ペイが出た時も結構いろんなキャンペーンやってて、まあすごいなと思ってたところに、ペイペイっていうね、お金の持ったソフトバンクがやっているのが一気にガンってきて、100億円上げちゃうキャンペーンを始めてしまったことによって、まあ折り紙ペイのね、知名度っていうのはね、そこで結構止まってしまったんじゃないかなと、まあ個人的には思うんですけども、まあ折り紙ペイもね、結構、最初の方からあるね、ペイサービスで、まあ折り紙ペイが対応しているところでしかは使えないんですけども、クレジットカードをね、紐付けることができますんで、まあそういう意味ではね、まあおすすめかなっていう感じですかね。まあだから 23% とか 26% とかね、還元率にはなることはなるんですけども、まあ先ほど言った通りね、折り紙ペイが使えるところじゃないと、これはね、還元にならないので、まあその点だけ注意していただけたらなと思います。次にですね、先ほどお話しした、メルカリのスマート払いについてなんですけども、メルカリが運営している、メルペイ、まあペイサービスですよね。で、こちらの、スマート払いを設定すると還元率がね、対象外のところでも 5% で 2% のところだと、合計 7%で 5% 還元のところはなんと 10% のね還元額になるということなんで、でこのメルペイのね一すごいいいところは、ID にも対応している電子マネー ID が使えるということなんで、使える幅が広いんですよね。
そういう意味でもね、こちらおすすめとなっているわけなんですね。このスマート払いっていうものが対象なんですよね、このキャンペーンの。で、これが12月18日から始まって1月の31日までやっているキャンペーンなんですけども、スマート払いっていうのは、まあ、どういうものかっていうと、まあ、本来このペイサービスっていうものは、まあ、チャージしてその金額分使えるっていうのが、まあ、このペイサービスなんですよね。まあ、メルカリの場合はメルカリで売ったものとかね、そういうので得た金額をね、利用することもできるんですけども、まあ、基本的にチャージして、まあ、利用するっていうものなんですけども、このスマート払いっていうものに設定すると、まあ、事前に、まあ、自分で決めた、まあ、5000円分みたいな感じでスマート払い設定すると、まあ、入金してないのに、まあ、5000円分ね、利用できてしまうっていうものなんですよね。それを、まあ、今12月なんで翌月に、精算していただくっていう感じなんですけども、もともとね設定した金額だけ翌月にね精算するって聞くと、やはりねそこで手数料発生するって、まあ、皆さん思いますよね。でこれがですね、手数料発生する、返済方法もあるんですけども、残高払いからね返済することによって、まあ、手数料かかんないんですよね。まあ、要は手数料かからずしてこの還元額が受けれるっていうことですんで、まあ、そういう意味ではねぜひね、利用していただきたいなと思います。なんかね手数料とかかかって、まあ、本来のねなんていうんですか、まあ、還元受けれるけども、手数料発生するみたいな感じだとなんかあんまり意味がないなっていう感じですけども、そうではありませんので、ご安心していただければなと思います。最後にですね、この今キャンペーンをやっていて、まずねメルカリを全くダウンロードしたことない方は最大で3500円分ねポイントがもらえるっていうキャンペーンをやっています。取得方法なんですけども、紹介コードをねログイン、一番最初にログインした時にね、入れていただくプラス、ログインしたらですね右下にメルペイっていうのがあります。そこを押していただいて、あの YouTuber のヒカキンさんとはじめ社長さんとキャリーペンペンさんが出ているバナーがありますので、そちらクリックしていただいて、そこでねまた紹介コードを入れるんですよね。まあ、そうすると、まあ、合計でそこで1500円分もらうことができます。で次にですね、このスマート払い、まあ、先ほど言ったスマート払い設定にして、利用していただくとプラス2000円分のポイントがもらえますんで、これ合計でね3500円分のポイントが、もらえてしまいますんで、もちろんね3500円分コンビニとかで使えますんで、ぜひねあの利用したことない方はね狙っていただきたいなっていう感じですね。メルカリは使ってるけど、メルペイ使ったことないですよみたいな方はですね、そちらのバナークリックしていて、そちらで紹介コードを入れていただくとね1000ポイントもらえたりで、スマート払い設定してスマート払いするとね、さらに2000円分もらえたりしますんで、ぜひねやったことない方、手数料かかったりしませんので、ぜひねこれから1月の31日まではもしねペイサービスで何で支払えばいいんだっけって思った時は、メルペイで支払うのことだけ覚えておいていただいて、まあ事前にね、スマート払いの設定だけはね、確実にしといていただけたらなと思います。まあこちらの金額も自分で5000円とか1万円とか決められますんで、まあねその分だけね、まあそんなに使わないっていう人はね本当に1000円とか2000円とかでいいと思うんですけども、ある程度、コンビニ等々とかね、結構利用するよっていう方はね、まあ、5000円とか1万円とかね、入れておけば、まあ、ひとまずね何で払えばいいんだっけって思いますよね。こんだけキャンペーンがたくさんやってると、まあ私もそうなんで、まあぜひね事前に設定だけしていただいて、まあメルペイで支払えばいいんだっていうことだけ覚えておいていただけたらなと思います。今回の動画はね、こんな感じで終わりたいと思います。この動画役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますんで、フォローとチェックしていただけるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。